こんにちは、しずる TV です。本日は8月10日にエクセルリアルクローズシャドウの新色 CS14 シナモンスエードが発売されるということで、パーソナルメイクトレーナーの池内ひろ子さんに新色を含めたリアルクローズシャドウの全色レビューをしていただきます。よろしくお願いします。お願いします。まずリアルクローズシャドウの第一印象としてはいかがですか？はい、もう一つのエクセルのシリーズ、何でしたっけ？スキニーリッチシャドウです。スキニーリッチシャドウと比べると全体的に発色は薄めです。なのでこう明るい色がお似合いの、全体的にですよ、全体的に明るい色がお似合いのブルーベースのサマーさん、夏の方とか、イエローベースの春の方、スプリングの方が全体的に使いやすい色が揃っている印象です。いや、粉質や発色だったりラメ感っていうのはいかがでしたか？はい、さすがエクセルさんという感じで、エクセルさんが、まあ、勝手に私が得意だと思ってるんですけど、ラメよりもどちらかというとパール感がすごく綺麗です。なのでこうみずみずしい仕上がりに仕上がります。粉質はそうですね、そのパール感がとても心地よくて、右下ですね、右下の一番濃い色はちょっと薄めに出るので、見た目より薄く感じるアイシャドウです。では一色ずつ見ていきましょう。まず最初にご紹介するのが、8月10日に約2年ぶりの定番色ということで登場する CS14 シナモンスエードです。そちらはいかがですか？こちらはですね、全体的にはパッと見なんかイエローベースの人が使いやすそうな色が揃っているんです。この3色がイエローベース向きの色なんですけど、左下のお色、ここがブルーベースなんです。なのでブルーベースとイエローベースが混ざった組み合わせになっています。そちらはどんな色が配色されてますか？この左下がちょっと紫っぽいような、くすんだ紫っぽいお色で、右上がオレンジっぽい色になっています。あとは全体的にイエローをベースとした色で構成されています。パーソナルカラーだとどなた向きになりますか？どの色をメインに使うかによって違ってきます。左下のこのちょっとこうくすみ紫っていうんですかね、をメインに使うとブルーベースの仕上がり、右上をメインに使うとイエローベースが得意な仕上がりになります。パーソナルカラー限らずどちらも使える色ってことなんですね。そうですね、パレット的には両方お使いいただけますね。で、エクセルさんが推奨している塗り方っていうのは、一番明るい色を塗ってメインをこの赤紫、右下で締めるって、右上がキラキラっていう、このシリーズの粉の組み合わせ方になってるんですけど、結構このパレットに限って言うと、右上のこのオレンジが結構色が出るので、この色をメインにすることもできます。じゃあそちらのひろこさんおすすめバージョンの塗り方を教えてください。明るい色をアイホール全体に塗って、で右上のオレンジを指でもブラシでもどっちでも大丈夫です。でまぶたにのせます。でこの右下の色で締めていきます。そうするとイエローがベースになったイエローベースの方向けのアイシャドウになります。
エクセルさんのおすすめの塗り方だとなんだかちょっとエキゾチックな雰囲気になりました。じゃあまた違った印象を楽しめるっていうことなんですね。そうですね。では今新色をご紹介いただいたということで、次からすでに発売されている定番色の01番からご紹介いただきます。ご紹介いただくのが CS01 のテラコッタブーティーです。そちらはいかがですか？こちらはこの左下コーラルピンク、これ塗ってみるとコーラルピンクに発色する、すごく可愛らしい色です。なのでコーラルピンクはイエローベースの方にぴったりの肌色に似ている色で、全体としては薄めに発色することからイエローベースの中でもスプリングの方におすすめのアイシャドウです。じゃあ続いてが CS03 ローズピンヒールというカラーです。そちらはいかがですか？はい、ピンクのアイシャドウなんですが、ピンクの中でも青みのあるピンクです。なのでブルーベースにおすすめするアイシャドウです。先ほどの01番も、まあ、コーラルピンクとのことなんですけど、そちらとの違いはどういったところになりますか？先ほどの01の方がオレンジ味が強いのでイエローベースさんが得意な色でカジュアルな印象に仕上がります。で、一方で03番のローズピンヒールの方はもっとピンク味が強くなってちょっと紫感も出てきます。このメインとなる色とかがちょっと紫がかってるんですよね。締め色もブラウンっていうよりもこうピンクブラウンみたいな感じで可愛らしいという感じに仕上がります。じゃあ続いてが CS04 プラムニットというカラーです。そちらはいかがですか？こちらのアイシャドウは紫が基調となっている大人っぽいアイシャドウです。先ほどの03ですね、03もこうやって並べてみると結構似てるんですけど、03の方がピンクで04の方が紫感が強くなってきます。で、特にポイントとなるのが左上ですね。03だとちょっとベージュっぽい明るい色なんですけど、04の方はもう白っぽいですね。もう白を通り越してちょっとグレーっぽさも感じるような色なんですけど、これがブルーベースのお肌にすごいぴったりです。特にこの白っぽさがブルーベースの透明感と相性バッチリです。薄く塗ればブルーベースの夏の方で、まあ、全体的にこのシリーズ自体薄いんですけど、しっかりめに塗ったりアイラインを追加することで冬の方、ブルーベースのウィンターの方も使えます。じゃあ続いてが CS05 ベージュムートンというカラーです。そちらはいかがですか？はい、全体的にはこの色味自体がイエローベースが得意な色が揃っているパレットです。明るい色もこう肌色ですかね、肌色が入っていてゴールドとブラウンだし、緑っていうのは例えばカーキーとかはイエローベースが得意な色なんです。ただ一つ注意しないといけないのは、その緑っていうのはアイシャドウで使うとグレーっぽく見えてしまうことがあるんですね。その点だけ注意して使うといいかなと思います。ここで見た色がそのまま出るわけではないこともある。もしかしたらなんですけど、ブルーベースでかなり色が白い方だったらこの色がそのまま色が出るかもしれない。でも標準色とかお肌の色が標準色とか、暗い方になってくるともう結構グレーっぽさの方が強めに出る色です。
では続いてのカラーが CS07 フラワーバレッタというカラーです。そちらはいかがですか？もうこれはパレットを見るからに可愛いですよね。めちゃくちゃ可愛い。めちゃくちゃ可愛いですよね。我々この撮影をしている時にも女子アナカラーっていうところで命名されました。はい。もう本当にデートだとか可愛らしい女の子、そういうのが好きな方とかそういう風になりたい方がこういう可愛らしいピンクを使うとすごくお似合いです。全体としてはイエローベースの方が相性が良いです。このピンクに見えるんですけど左下の色がオレンジ味が強いのでイエローベースの方が相性がいいんですね。ただ右上のこのシャイニーカラーですかね、キラキラしたラメの入った色が結構白っぽさが強くって、ここだけはブルーベースっぽい差を感じました。なのでもしすごく黄色味の強い肌の方であれば別のパレットの例えば黄色いラメ、ゴールドのラメに変えてもいいですし、ほんの少しだったら目のこの中心のところに使うといいと思います。ただ、たくさん塗りすぎてしまうとちょっとこう昭和っぽいメイクになってしまうので量は加減して使いましょう。ありがとうございました。では今全色レビューいただいたんですけど、ひろこさんのおすすめカラーをこの中から教えてください。はい、私のおすすめカラーはこちらです。04プラムニットです。6色の中で比較的濃いめに発色したっていうことと、私の髪色の中に少し紫が入っているので共鳴してまとまりが良かったので、個人的に好きなのがこの色です。はい。で、まあ、紫とかピンクって我々黄色人種が使うとちょっと色が離れているので華やかに目立つ分華やかに仕上がるんですね。はい。そういう意味ではもうすごくメイクを楽しめる色です。でも逆にもう今日は T シャツとデニムで過ごしたいみたいな、でもなんだろう、ちゃんとカジュアルの中にも綺麗でいたいっていう時は2年ぶりの新色のこのイエローの方を使うと、イエローは黄色人種にすごく馴染みがいい色なのでカジュアルに仕上がるんですね。そういうこのイエローの組み合わせを私はお気に入りです。では池内ひろこさん、ありがとうございました。ありがとうございました。しずる TV は毎回専門家を呼びしてプロならではのハウトゥーやレビューをお届けしております。この動画がいいなと思ったらチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではありがとうございました。ありがとうございました。よかったらインスタも見てね。またねー。